have been applied. 停車申し訳ございません。その先の踏切の直前横断があったため急停車しました。安全の確認が取り次第すぐに運転を再開いたしますので、もう少々お待ちください。列車を開けます。申し訳ございませんでした。踏切の直前横断があったため、安全確認を行いました。まもなく新宿に変わります。